こんにちは、カオルンです。前回から音楽とは違ったまた新しい動画として自己紹介動画を出しました。今日はラーメンの動画を出したいと思います。僕は松戸市、千葉県の松戸市出身なんですが、松戸市ではとても有名なラーメンがあります。それがこちら、中華そばの富田さんですね。富田さんといえばもう全国で知ってる人がもうたくさんいる、もう日本の中でも5本指に入ってしまうようなそんなラーメン店ですね。こちらはつけ麺をメインに展開しているんですが、富田さんではつけ麺の本店だけではなくて様々な支店を出していて、それぞれ違った特徴があるのが、富田さんのすごいところです。まずはこちら、富田食堂さんですね。こちらは富田本店からこう歩いて30秒とか1分ぐらいの近くにあるお店なんですが、富田さん本人が作るラーメンではないんですけれども、他の店主さんがこう作ってくださって、富田さんの本店で食べれるメニューを味わえるっていうところで、手軽に、食べれるっていうことで、そんな並ばずにも食べるので結構おすすめだったりして、僕も時々行きます。そして2つ目がこちら、雷本店さん。こちらは若者が結構大好きな二郎系のラーメンで、もやしとか肉がたくさん載っています。富田本店さんのつけ麺の汁を流用して作っている二郎系ラーメンなので、魚介豚骨とかの匂い味がして、こうガツンと濃いめに食べれるラーメンなので、僕がかなり大好きなラーメンになっています。そして次がこちら、大正軒のロゼオさん。こちらは昔富田さん本人が若い時に、修行をしていたのが大正軒だったっていうことで、大正軒の味と富田さんが自身で開発したこう味っていうものを聴取しているつけ麺になっています。こちらも松戸の、6号線っていうところの、沿って、お店が建っています。この他にも様々なラーメンが富田さんでは展開しているんですが、富田さんはどれも支店ごとに特徴のある、ラーメン味個性を持っているっていうところがすごいなと僕は日々感じています。でその中でも、先ほど僕が言ったその雷っていう二郎系ラーメンっていうのがとても大好きでして、週に 1,2 回よく行きます。でそのラーメンがここ最近、セブンイレブンで出たっていうところで、今日は早速買ってみました。それがこちらです。じゃじゃん、豚ラーメン、極太麺、野菜、豚、ニンニク、二郎系ラーメンを聴取しているラーメンになってます。値段は550円でした。こちら温めて食べれるっていうところで、どういう味がするのかっていうのを今から、味わっていきたいと思います。それでは電子レンジでチンしていきます。少々お待ちください。はい、それでは温めてまいりました。来ました。結構すごいですね、麺が太い、本物の二郎みたいな感じです。すごいです。もやしと肉も入ってますね。それではいただきたいと思います。いただきます。うん、スープと、濃厚で、スープ濃厚、麺太い、これ結構すごいですね。雷本店さんをしっかりリアルに再現できてますね。
美味しかった。無事完食しました。無事完食しました。はい、ごちそうさまでした。雷本店さんを模した豚ラーメン、とても美味しかったですね。量的に言うとちょっとだけ本店さんでお店で実際に食べる量よりはちょっと少ないのかなっていうふうには感じました。でもそれでも普通の雷ラーメンを本店で食べると800円ぐらい、850円ぐらいしますので、これが550円で食べれるっていうのはとてもすごいことだと思いました。あとは女性の人で行ってみたいけどちょっとお店の量が怖いなっていう人は一回コンビニで食べて、量もそんなに多くないので、食べてみるととても、いいんじゃないかなと思います。はい、それでは今日は、雷本店さんがセブンイレブンで食べれるということで豚ラーメンの紹介をしてきました。麺もさらに美味しくなってどんどん改良されてお店に出ているみたいなので、まだ食べてないよっていう人とか、また食べたくなったよっていう人はぜひぜひご賞味してみてください。今日もご視聴ありがとうございました。本日はカオルンチャンネルをご視聴いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録と高評価、コメント、ご意見のほどよろしくお願いいたします。またインスタグラム、ツイッターもやっていますので、ぜひぜひチャンネル登録のほどよろしくお願いいたします。今日も本当に見てくれてありがとうございます。また次もいい動画を出せるように頑張りますので、応援のほどどうぞよろしくお願いいたします。バイバイ。